早速始めていきたいと思います。3位決定戦第1セットです。おさあそれではいきましょう、はい、カードファイト。さあミニション2壁できました。真心は両サイド上三選手三味線選手が5-2-2-1で真ん中山高選手が1-1-3-5といった形となっております。そしてアミニションアタッカーはアスナ隊長選手5-3-1-1です。そして丸選手モケ選手が1-1-3-5のタンクといった形となっております。まず先制点真心。そうですね、あのタンクを4枚抜きしたのはでかいですね。1点を追う感じになってしまっているので、浅野隊長選手がそれどこまで采配できるかですね。2壁で大側って結構ちょっと焦りますよね、はい、アタッカーめちゃくちゃ焦りますね。そうですよね、ここを切り替えていきたい、はい、狙っていきたいですね。残り時間は30秒、はい、山高選手はこれで4枚目のシールド、はい、さあ割れ際ギリギリ、はい、ここカウンターさせたいところではちゃんと山高選手、壁の管理がうまいですね。まだ三味線選手1壁残ってますから、はい、使いどころが結構大事かなと思います。最後和心は多分前に出ますね。これなるほど、ここ避け切り、避け切った、避け切ってるというわけで1-0、はい、和心の勝利です。それでは参りましょう、はい、第2セットです。さあステータスを変えてきた、波動ファイター。さあ和心スケール来ましたね。さあ奥三味線選手5-2-2-1、山高選手1-1-3-5、手前の上三選手が3-4-2-1といったステータスとなっております。アミニション側は1壁に耐えてきました。両サイドのアタッカーが5-2-2-1といったステータスです、はい、非常にいい余計ですが、まず1枚目お互いに張っていく、はい。今山高選手左に行こうとしたのを右に切り替えられたのでかいですね。あれうまいですね。ちょっと真ん中目にね張ってきます、はい。丸選手が1枚なんで和心はこう取っていきたいことがありますが、いやー、でかさで、はい、しっかりと KO を取ってきた和心先制。張り合わせてきますね。割り際が危ないです。おー、うまいです。さあしっかりここ避けて、はい、マレギは気をつけながら戦っていく。マレ選手が取った、来ました。心側が壁があと2枚、そうですね、これもアミニション側壁を使ってしまったので1壁を使ったりして全体的に避けていきたいですが、モケ選手が1枚、いやそうですね、ここで狙われるかと思うんですけども、ね、アスナ隊長選手も避ける。最後多分3、4で突っ込んできます。カウンター、いやー、でかい避け。さあ延長戦です。どちらか1点取った方の勝利になります。和心が取るか、はい、アミニションが取るか、延長戦スタートです。さあどちらが取る、焦ってはダメですね。そうですよね。さあ三味線選手がライフ1枚になって三味線選手取った、すごいですね。2-1、和心の勝利。